タイムですよ。皆さんお写真を撮る方は前の方へ、前の方へ。ありがとうございます。フラインピクシーヒーローランピーショップ4年支えてきていただいております。本当に長く続けてくれて本当に感謝してます。ランピーショップ第1回目第2回目の時は東日本大震災があっていろいろありましたけど、こうしてこの日を迎えていられることに感謝させていただきます。ランピーショップ並びにフラインピクシーヒーローよろしくお願いいたします。今日来ていただいているヒロさんのスペシャルゲストはありがとうございます。そして今夜はフラインピクシーヒーローのウィンクアップ、全てはウィンクアップがつないだ出会いでございます。今日この日